気になるうん、美味しい。いいよ。最後だよ。はい。さあ、あなた、ねね。ごちそうさまでした。そうそう。行きますよ。降りるよ、こうね。イエーイ。お腹すいた。どうしたどうしたどうした。いただきます。うまっ。うん。うまっ。あれが。すごい。うん。いい意味であんまりカレーの味がしないというか。うん。風味だね。そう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 。風味くらいでちょうどいいかもしれない。美味しい。うまい。すごい美味しいこれ。うん。うまい。あらでももうないよ最後。はい最後よ。あごめんね。よし散歩行こう。
嬉しいな。危ないこれ。見てこれ。ご飯までもうちょっと待ってて。飛行機耳。いい写真ないようにな。めったしないよね。あ、可愛い。しなよ。本当に楽しんできて。笑って赤ちゃん。好き好き。ありがとう。足触られても大丈夫。いいねいいね。じゃあ、やられ放題だ。触られ放題。ねえ、いいよ。ムチムチね。ねえねえねえね終わっちゃった。終わりですか。終わっちゃった。ハウスなんですが、フロアマットと同じものを広げました。台の下に防水シートを貼ってます。壁用の引っ掛け防止シートなんですけれども、それをそのまま貼り付けて使っています。熱いかな。友人からもらったふふふという精米と瀬戸内鯛めしという炊き込みご飯を作ります。
ざす。もうちょっとこっち寄せていいかこれ。いいよ。あ、うまいわ。ご飯美味しい？いうん。ただきます。あ、美味しい。ちょうどいい味。うん。美味しいまったけ。うん。じゃあ見てるよっつったら、じゃあスポンって言ってるよ。絶対やだ。美味しいね。
ラップ食べちゃってはい。あらうまそうね。わあ美味しそう。ごまサラダからあげればいい。いただきます。いただく。美味しい。美味しいね。どうぞ。うん。美味しい。サクサクだ。しじみ。そんなに美味しかったんだこれ。ね、ボーロに勝てるってすごいぞ。尻尾プリプリ。プリプリ。